まずは、こういった形でウニの口を外していくんですが、その部分をね、意識しながらウニを外していくと。ウニの水をしっかり切って、ウニの仕込みの完了ですと。こちらね、渡りのガリがただいま幕開けで販売中ですんで、僕の好みがよく現れているガリですんで、よかったらご購入くださいませ。はい、今日はこちらですね。イガウニ。これはね、紫ウニという種類のウニなんですが、夏の時期になりますと、このね、殻付きのウニが流通しだしますので、今日はイガウニのさばき方を紹介しようかと思います。そうでね、これね、この状態のウニを見ても、こんなのどうやって食べるんだと思うかと思いますが、これはね、実はさばき方は簡単でして、もうね、ハサミとスプーンがあればさばけるような品物ですので、今日はこちらのね、殻付きのウニのさばき方を紹介しようかと思います。まずは、こういった形でウニの口を外していくんですが、ウニというのは普段ね、この状態で生活していると思うんですが、裏側の真ん中に口があるんですよね。イソギンチャクみたいなね。この口の周りをハサミで切り取っていくと。ウニってね、このトゲトゲがね、すごい尖っていて手に刺さるイメージがあるかと思うんですが、よーく見ると刺してね、尖っているわけではないので、全然ね、素手で作業ができてしまいますよと。ウニを裏返しまして、この口の周り、ここがね、若干プニプニっとしていますので、この口の周りのプニプニからハサミを入れて、こういった形で円形に口の周りを切り取っていくと。この際にね、こちらのウニを見ていただければわかると思うんですが、こんな感じでね、5箇所にこのウニの卵巣の食べる部分がね、入っていますので、ハサミを入れる部分があんまりね、こっちの口から離れた外側すぎると、ウニのこの身を切り取ってしまいますので、ハサミを入れる際は、このウニの口の周りを、一回り大きくね、切り取るといったイメージで作業をしていただければいいのかなと。もしね、この卵巣を傷つけたとしても、見栄えが悪くなるだけで食べることできますんで、そこまで神経質にならずともって形ですかね。口を切り取りましたら、続いてこのね、中の泥だとか、こういったね、膜を掃除していくと。このまま作業を進めていくんですが、まずね、この口の周りを切り取りましたら、一度ね、ここで軽くね、ウニを洗いたいので、氷水を用意して、そこにね、塩を一つまみ程度加えて、こちらの冷たい水で洗っていきます。口を切り取って、まずね、逆さにするだけで、ボトボトっと、こういった感じでね、ウニの中の液体が落ちてきますので、軽く水分を切りまして、先ほど作った冷たい氷水でウニの中身を洗っていくと。この時にね、氷を入れすぎると氷でね、ウニの身を傷つけてしまいますので、氷はね、そんなに入れすぎずに、十分にね、塩水が冷たくなる程度に加えて、ここで一度ね、さっとウニの中を掃除しますと。この後もね、ウニを取り出したら身は洗いますので、この段階ではね、軽くすすぐ程度で水を入れて落ちる汚れを先に落としておくと。軽くウニを過ぎましたら、続いてね、先ほど剥いたウニの口を骨抜きなどを使って多少広く広げていくと。そう、これね、何をやってるのかと言いますと、この後にね、ここにスプーンを入れてウニの身をこそげ取っていくんですけれど、その際にね、この口が小さいと作業しづらいので、殻をむしり取りながら作業スペースを確保していくと。そう、こうするとね、だんだんウニの身が見えてくるかと思うんですが、このウニの身をなるべくね、傷つけないように、このウニの口を広げていきますと。こういった形で十分にウニの口が広がりましたら、続いてこのウニの周りについたこういったね、黒っぽい膜、こういった膜を軽く掃除していくと。初めて作業をする方は結構衝撃を受けると思うんですけれど、ウニの中ってね、こういったね、ドロドロっとした膜だとか
内臓みたいなものが結構ね詰まっている状態ですので、この膜を、軽くねこういった骨抜きなどを使って取り除くと。この黄色い部分、この過食部分っていうのは、ウニのね卵巣だったり精巣だったりするので、この部分はね見慣れてると思うんですけれど、その他にもねよくわからない内臓がウニの中には詰まっておりますので、この膜だとかを骨抜きを使って外していくと。当然ながらこの時にこのウニのね過食部分、この黄色い部分をあんまりね触らないように、触りすぎるとどんどんねウニが溶けてしまいますので、なるべくウニを傷つけないように作業をすると。ある程度ねウニの身が見えてきましたら、ここでねもう一度ウニをすいでおくと。神経質な方はこの作業もね、この汚れた水じゃなくてきれいな水で作業したいと思うんですが、これねこの後にもう一度ウニを洗うんで、僕の場合はね結構効率がいいかなと思ってこのお水で作業してしまいますかね。続いて2個目のウニを剥いていくんですが、映像からも分かる通り、1個目のウニとね2個目のウニで身の詰まり方が全然違うと。こっちはねしっかり大きいウニが詰まっているんですが、こっちはね外れかなと。このね当たり外れの見分け方なんですが、僕は正直ね空の状態だとね分かんないんですよね。だいたいねこのイガウニをね売ってるお店っていうのはサンプルでねこういった剥いた状態のが1個ね置いてあることが多いんですよ。なんですけれど、僕のね経験上ね、このサンプル以上に身が詰まっているなんてことはね結構少なくて、こんなこと言うとあれですけれど、魚屋さんはねウニをいくつか剥いて、その中でね一番身が詰まっているものをサンプルとして置いているんじゃないかと。そういったねサンプルより身の入りが少ないなんてことが続くと、ちょっとね疑ってしまいますかね。こればっかりはね見分けられる方がいるんであれば、ぜひねウニの見分け方を教えてほしいと思うんですが、もうこればっかりはね僕なんかはもう信頼できる魚屋さんにね、今日いいよって言われたら買うと、それぐらいしかねちょっと見分ける術を持っていないので、この辺はね皆さんそれぞれね独自の見分け方がありましたら教えていただきたいですね。1個目に比べて身の詰まりは弱くは見えますが、これぐらいね詰まっていれば僕の中では十分合格かなと思える身の詰まり方ですんで、これぐらい詰まっていてくれたらね僕は納得ですね。こういった形で剥きましたら、このね膜を取り除いていくと。ウニってね先ほども言いましたが非常に鮮度の落ちやすい食材ですんで、作業をしていない分のウニは冷蔵庫にしまってねしっかり冷やしながら作業をすると鮮度の落ちを防ぐことができるのかなと思いますかね。最後に軽くね水ですすいで冷蔵庫にしまってから次の作業に移ると。殻を剥きましたら、今度はねスプーンでこのウニの身を取り出していくと。ウニの身の取り出し方は殻にスプーンを合わせるようにしながら、水の中にね落としていくと。ウニはご存知の通り非常にね形が崩れやすいので、優しくね作業をすると。コツとしてはね、これウニは側面というよりこの口のあった位置の反対側、このお尻の部分というか逆さにした時のこの天井の部分でウニがねしっかりくっついていますんで、この部分をこそげるようにしながらウニを取り出していくと。用意する水は先ほどと同じように氷で十分に冷やした塩水にウニを落としていくと。こういった形でねウニを落としていくんですが、僕もねあんまりウニを取る作業に慣れていなくて、こういったね残りを出してしまうので、こういった残りもねしっかり水に取って無駄なくね食べきるようにすると。この殻はね後で盛り付けに使おうかなと思うので、きれいに洗って保存しておいてくださいと。もう一度ね作業をしてみますと、冷やした塩水にウニを浸しながらウニの殻のね周りをこそげるように卵巣を一つ一つ取り外していくと。ポイントとしてはこのねてっぺんの部分、口の反対側のね頭のてっぺんの部分でウニがねしっかりとくっついておりますので、その部分をね意識しながらウニを外していくといった形ですね。
ちなみにね、今回のね、ウニは、これ紫ウニという種類のウニなんですが、バフンウニなんかもね、このイガ付きのまま流通しますので、作業する工程は紫ウニもバフンウニも同じようにね、口の周りから殻を剥いて、で、スプーンで外していくといった工程ですんで、バフンウニを仕入れても同じように作業することできますんで、こんな感じで、ウニを取り除いてくださいと。ウニを取り出しましたら、再びね、しっかりと冷やした塩水を用意しまして、ここでもう一度ウニを洗っていくと。先ほど取り出したウニは一度ね、ざるなどでこの汚れた水を切りまして、それからこっちにつけると。こんな感じでね、水を切りまして、再びこちらの塩水につけると。そうで、これね、一度水を取り替えますと、こういった形でね、だいぶ綺麗にはなるんですが、こういったね、最初に取りきれなかったこのね、ウニのこの泥っぽい膜なんかが目視できるかと思いますので、骨抜きなどを使ってね、再び取り除いていくと。目視できるね、汚れを取り除きましたら、再び十分に冷やした塩水でウニを洗っていくと。この時ね、ウニの汚れがこのボウルの底に沈んでいますので、水ごとざるにあげるのではなくて、ウニを一個一個スプーンでね、すくいながらこちらの塩水に移していくと。こうやってね、スプーンですくっていきますと、意外とね、取りきれなかった殻だとか膜だとかが見えるかと思いますので、見つけるたんびにね、取り除いてウニをきれいにしていくと。で、こういった形でね、ウニをきれいに洗いましたら、最後ね、ウニの水をしっかり切ってウニの仕込みの完了です。軽く水を切った状態でもう食べるなんて方もね、いるかとは思うんですが、僕の場合はね、ここからさらにね、ペーパーなんかを敷いてウニの水気をよく切ってから食べた方がウニの味が凝縮して美味しいのかなと思いますので、こういったね、器にペーパーを敷きまして、そこにね、ウニを並べて、十分にウニのね、水気を切ってから食べると。この器なんかはね、こんな感じで蓋付きの器になっていますんで、この器ごとね、冷蔵庫で冷やしておいて、お客さんの前なんかでね、蓋を開けるとウニが出てくるなんてね、こういったね、蓋付きの器なんかもあると便利かなと思いますので、僕の場合はこういった形でしっかりとウニの水気を切ってからお客さんに出すようにしておりますかね。これね、お寿司にする場合なんかはこのね、器から直接盛り付ければ良いですし、あとはね、お刺身で食べる場合なんかはこのね、ウニの殻が非常に特徴的で面白い形をしてますので、この殻を生かして盛り付ければ良いのかなと思いますんで、そういうものはね、大根でもきゅうりでも何でもいいと思うんですけれど、こんな感じでね、ちょっとした飾りを作りながら、なるべくね、豪華に見えるようにウニを盛り付けたら良いのかなと思いますので、この辺はね、お好みで盛り付けて召し上がりくださいませと。ウニはね、海苔とも相性が良いので、適当な大きさにね、海苔を切りまして、お刺身の横に添えても美味しいかなと思いますので、お好みの食材を用意して、お刺身を楽しんでくださいませと。器にね、ウニを盛り付けまして、手前に海苔を添えまして、あとは先ほど剥いたウニのこの身をね、盛り付けていけば、だいぶね、美味しそうに見えるかと思いますので、こういった形でウニを召し上がってみてはいかがでしょうかということで、今日はね、空ウニ、比嘉ウニの剥き方を紹介しましたが、これからの季節ね、市場に行けば見かける機会も多いかと思いますので、よかったらこういった形でね、ウニを楽しんでみてくださいませと。以上です。